それじゃあもうあといよいよ15分弱になってきました。最後にですね、国会議員の方お二人駆けつけていただきました。順次、ご発言をお願いしたいと思います。最初に福島みずほさん、よろしくお願いします。皆さんこんばんは。社民党の福島みずほです。情報は誰のものか、国民のものです。この間西山武智さん、運命の人のモデルでもありますが、彼が議員会館に来て話をしてくれました。アメリカで公文書が出て、そして、吉野文六さん、当時の局長に私福島みずほ会いに行って半日話を聞きました。文書が出てくる、当事者であった外務省の担当者が認める。しかしその時点で自民党政権は密約はありません、密約はありません、そう言ってきました。皆さん、自民党政権は自分たちに不都合なものは一切認めてこなかったんです。原発の情報も、そして外交防衛の情報も本当に出てきておりません。このような状況で秘密保護法成立したら民主主義の破壊です。どんなことがあっても25日に閣議決定、そんなことを一緒にぶっ飛ばしていこうではありませんか。権者である国民は秘密保護法を認めません。皆さん、秘密保護法の過程も秘密です。議事録有識者会議作りませんでした。メモも役人は廃棄をしております。国会上程して立法過程正すことができないじゃないですか。そして外交防衛膨張、そしてテロ対策という名のもとに秘密の指定ができます。この間行政交渉皆さんたちと一緒に行いました。内閣官房は秘密について更新していく、その秘密を廃棄するにあたって公表しない、そう言いました。情報が闇から闇です。情報が闇から闇、政府にとって不都合な情報が一切出なくなります。懲役10年、そしてメディアも市民も国会議員も縛られる、こんな法律はごめんです。私たち国会議員はここにおります山本太郎さんとも一緒に、みんなで超党派の議員と市民の勉強会を作りました。この間6党の国会議員が集まりました。3回今まで勉強会してきましたが、4回目、10月24日木曜日9時半から11時参議院議員会館講堂で、内閣府、防衛省、外務省、警察庁、総務省に対して行政交渉を行います。チラシを配っています。この件について皆さんたちから質問意見の集約を受け付けます。10月23日水曜日正午まで、こんなことを内閣官房に聞いてほしい、内閣府に正してほしい、そんな皆さんの声をどうか私たち超党派の議員にお寄せください。皆さんたちと一緒に正して